平方の公式を利用した因数分解ということになります。ね。はい。展開でね、この括弧の2乗っていう形、すごく特徴的な形ですよね。それを展開すると、x2 乗プラス、2倍の、ax ね、2×a×x ね、これでもよかったですね。そして a の2乗、トントン、2、トントンみたいなね。はい。こっちの場合は、x の2乗、2倍の、マイナス a×x でマイナス 2ax。そして、トントン、a の2乗。ね。ということで、このね、2つの公式。違いは、ここがプラスで、ここがマイナス。ね。ここが違うんですが、ここがプラスだと、括弧のね、式にした時もプラスだし、マイナスだと、ここを括弧した時もマイナスっていうね、この違いだけで、基本的にはね、これも似たような考え方でね、因数分解することができるので、しっかりね、確認していくことにしましょう。はい。じゃあ、この括弧の2乗になるパターンの時には、先生はね、どういうふうにね、この括弧の2乗っていう形の因数分解になるなって見分けてるかっていうと、この多項式の初めの項と一番お尻の項ね、初めの項とお尻の項が何かの2乗ってこういう形になってる時は、もうこの括弧の2乗が怪しいんじゃないかなっていうふうにいつも思ってます。はい。初めが何かの2乗、最後が何かの2乗の時は、括弧の2乗が怪しいんじゃないかな。で、ここがマイナスの時は、ここがマイナス。プラスの時は、プラスみたいなね。こんなね、感じで、まずはね、見分けるようにはしています。はい。で、そうすると、例えば、この例題を見てみてください。はい。初めのね、部分。はい。これが x の2乗ですよね。そしてここがプラスの1です。はい。これは、1の2乗ね。こういうふうに考えれば、初めは x の2乗。ね。ここのお尻は1の2乗ってことで、初めとお尻が何かの2乗。ね。両方ともそういうふうになっているときには、ちょっとね、強引ですが、もうこれ括弧の2乗になるんじゃないかな。こんなふうにしちゃいます。で、中身はっていうと、x の2乗でしたから、ここは x ね。1の2乗でしたから、ここが1。ね。そして、ここの2番目のね、なんとか x の前のここの符号ね、ここがプラスでしたので、ここがプラスっていう風にもうやってしまいます。で、それだと、実はね、100% 正解にならないことがあるんです。後でちょっとそういう例をね、挙げてみたいと思いますが、これだとね、まだ実は 100% 正解じゃないんですね。で、本当にじゃあこの因数分解でいいのかどうかのチェックを最後にします。それは、ね、このスワイプのやつね、覚えてますか？ 2×1×x、2×1×x ってやったときに、ここの真ん中のね、項になっているかどうかをチェックして、これをね、2倍の 1×x ね、このスワイプをした結果が、ここの項と一致してれば、やっぱりこの因数分解でよかったんだっていうようなね、そんな風にいつも考えて、こういう問題の因数分解をやっています。いいですか？ね。ちょっと、だから最初ね、本当はね、これの2乗、これの2乗っていうね、形だけで、本当は括弧の2乗っていう風に判断するのは、少し危険な部分もあるんですが、先生の経験上、8割、9割ぐらい、8割ぐらい、あるいは9割ぐらいは、もう括弧の2乗になる可能性がかなり高いですので、やって損はないと思いますのでね。こんな風に考えてみてください。はい、そうするとね、括弧の2番も同様に考えることができて、これが x の2乗で、ここがプラスの9ですよね。はい、ここが何かの2乗で、ここも何かの2乗。はい、これは x の2乗で、これは3の2乗ってなってますよね。っていうことになっていれば、はい、これは、はい、もう括弧の2乗の形じゃないかなっていうふうに、もうね、考えちゃいます。ね。はい。じゃあ、どうするかっていうと、これが x と、これが3で、今回は、ここの真ん中の部分ね、真ん中のところ、ここが、まずマイナスなので、ここはマイナスっていうふうになります。で、さっきも言ったように、これ 100% まだ正解じゃないので、100% 本当に正解だって自信持つためには、スワイプね、2×-3×x、このスワイプをやって、マイナス 6x になってるな、ね、っていうのが確認できれば、
もう 100% ね、正解、堂々とね、正解と言い切れますので、まあそんな風にしてね、因数分解してみてください。いいですか？はい。ね、もう一回、簡単にまとめると、はい、初めと最後が何かの2乗の形になってるんだっていうことね。はい。で、何かの2乗の形になっていれば、括弧の2乗になる可能性がかなり高いっていうね、そういうことをしっかり覚えておいてください。ね。ただ、可能性が高い。8割、9割方正解だけど、100% 正解にね、自信持って答えるためには、はい、スワイプをして、スワイプで真ん中のね、項になってるかどうか。ね。それを確認して、それもなってれば、100% 正解です。いいですか？ね。はい。で、一応、まあ、最後にね、ちょっと不安なことを言うかもしれませんが、初めと最後の数字が何かの2乗の数字になってても、実は、括弧の2乗にならないような、ケースっていうのがあります。ね。じゃあ、そのケースを、ちょっとね、紹介しておくことにしましょう。ね。注意っていうことでね。はい。例えば、x の2乗マイナス 10x プラスの9っていうね、これを因数分解しなさいって言われたときに、今のね、考え方で言うと、はじめが、x の2乗でお尻が3の2乗ですよね。x の2乗の3の2乗。だから、これは x で、2番目がマイナスだから、マイナス3括弧の2乗ってやっちゃうと、これ、合ってないですよね。はい。真ん中チェック。ね。こういう時に発揮します。威力をね。はい。2× マイナス 3×x でマイナス 6x でここマイナス 10x ってなってますよね。で、こういう時がたまにあるんです。だから 100% じゃないんですが、こうなった時は、じゃあどうするかっていうと、はい。もうこの括弧の2乗を諦めてください。このね、括弧の2乗の考え方諦めてください。じゃあどうするかっていうと、はい。ね。この一つ前のところで勉強した、公式一番出しなんですね。かけて9足してマイナス10を探してみてください。ね。はい。9になる掛け算は、いろいろありますが、9、1が9っていうのがありますよね。はい。で、足した時にマイナス10ってことは両方マイナスにしとけばね、これ、両方マイナスにしとけばかけてプラス9で足した時にマイナス10ってなりそうですよね。なので、この因数分解は、こういう形、x-9 と x-1 とね、こういう形で因数分解されますので、はじめとお尻がね、何かの2乗の形になってても、括弧の2乗にならないケースも、ちょこっとたまにあるっていうことね。ただ、括弧の2乗になるケースの方が非常に多いので、まずはこの括弧の2乗になるんじゃないかなっていうところから考えてみて、真ん中チェックをしたときに合わなければ、かけていくつ、足していくつでやるんだ、みたいなね。そんな風に考えてくれればいいんじゃないかなっていうふうに思います。